首を鳴らした。こうコキッコキッと。私の見間違いじゃなければくしゃみをしたわ。はあ、いやいやおかしいだろ。何か用か。やるわね。だが一つ忠告をしておく。あなたの動きは完全に見切った。見てなさい、私だってこれくらいできるんだから。そうか。あの人何がしたかったんだろう。